そんな喉乾いてるけど、ちゃんと素直に飲みなよ。ゆっくりゆっくりね。とりあえず落ち着くまでゆっどんだけ飲むの。首は取んなくていいの？くり。これをお風呂の中で扱いやすいようにと。前のリングが使ってたやつ。まだ飲むの？めっちゃおしっこしないでいいよ。言うてそれは覚悟の上で。落ち着いた？やって待ってやって。出てるね今日は。あ、やばい。麦、お風呂だよ。今日はお風呂です。いいよ麦、お風呂行け。